マジかよ、マスクの男にスーパーベビーが連れて行かれてしまいましたよ。どうもシュンス TV です。前回の動画見てくれた人わかると思うんですけども、あのマスクの男が部屋に入ってきて、そしてベイマックスをさらっていきました。そして今日朝起きたらなんか隣の部屋のトイストーリールームがバタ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 うるさいんですけども、とりあえず隣の部屋にカメラを持って入っていきたいと思います。さてトイストーリールームの前まで来ましたよ。何をバタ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 朝からやってるんでしょう。ちょっとおもちゃの皆さん、おはようございま、ちょっと待ってください。かなり荒らされているじゃないですか。みんな大丈夫？一体何があったの？さっきマスクの男が入ってきた。手にはスーパーベビーを抱えていた。スーパーベビーは泣いていた。どういうこと、どういうこと？マスクの男が入ってきて、しかもスーパーベビーを抱えていたって。シュンスビー、シュンスビー、ポリスステンチ、一体どうしたんですか？何があったんですか？大変です。マスクの男がスーパーベビーを抱えてこう言ってました。シュンズ TV に伝えろ。スーパーベビーは私が預かった。返して欲しければ私の娘を返せと、そう言っていました。マジかよ。まさかのベイマックスの次はスーパーベビーを、そうだ、ジェニーちゃん、そのマスクの男のスクリーンロケーション映し出してください。お願いします。シュンズ TV に伝えろ。ちょっと話してよ。本当だ、マジかよ。くそ、ちょっとスーパーベビーまで、ちょっとポルカドット頼むよ。このメガボットを今操れるのはポルカドットだけです。おでこの部分に神経トランスミッターがあるので、ぜひこのメガボットを使ってマスクの男をぶっ潰してください。ちょっと待って、あのマスクの男の娘さんの居場所が分かったんだよ。え、そうなの？レックスがパソコンで調べてくれたんだ。あ、そうなんだよ。目撃証言をたどってったら、どうやら友達の家にいるみたいなんだ。マンホールの中でもなかったってこと？もうそんなのどうでもいいよ。私の大切なスーパーベビーをさらってったんですから、ぜひメガボットを使って今から倒しに行ってください。オルカドットお願いします。ちょっと待ってよ。確かにヒロもシュンさんも悲しいかもしれないけど、娘さんを連れてくるのが先なんじゃないかな。何を言ってるんだよ。あのマスクの男を潰しちゃおうよ。シュンさん落ち着いて。ちょっと、ポルカドットもパンフレットも、一体みんな何を言い出すんですか？はい、メガボット。ちょっと、ドアが開いてますけども、もしかして、メガボットがいない。ポルカドット、メガボット、ちゃんとマスクの男に仕返しに行った？いや、行ってないよ。レックスが教えてくれた通り、マスクの男の娘さんのところに向かわしたよ。マジかよ、ちょっと、ポルカドット、くっそー。シュンズ TV、聞け。お前の大切なスーパーベビーを俺が奪った。お前が私の娘をマンホールに突き落としたように、私も必ずお前の幸せを奪ってやる。ロボット工学の力を使ってな。マスクの男、くっそー、スーパーベビーを返してくださいよ。ちきしょう、今から何とかしてあのマスクの男をやっつけたいと思います。スーパーベビーを奪った恨みをしっかりと果たしたいと思います。そうだ、ヒロだったら何かできるかもしれません。チャンネル登録したやつは我々の仲間だ。ねえ、ヒロ、ベイマックス取られて悔しいよね。私もスーパーベビー誘拐されてかなり悔しいです。あのマスクの男に仕返ししたいんですけど、そうだ、ベイマックス使ってなんとか仕返しする方法ない？ヒロはこう言ってるよ。ベイマックスの心臓部分のお兄さんただしのカードを取れば敵を攻撃することができるんだって。そうなんだ。じゃあベイマックスに今からジェニーちゃんのスクリーンロケーションで指示をしましょうよ。ベイマックス聞こえてる？ヒロから聞いたよ。お兄ちゃんの緑色のカードを心臓部分から取り出して、そしてマスクの男をボッコボコにしちゃってよ。ベイマックス。ヒロ、ただしはそれを望んでいますか？お兄さんのただしが私を作った時、多くの人の健康を守るためにと苦労して私を作っていました。私の心臓部分に入っているただしの気持ち、私は捨てちゃって本当にいいのでしょうか？ちょっとヒロはなんて言ってますか？ヒロはこう言ってるよ。
ベイマックスの言う通り、僕はやっぱりマスクの男に仕返しをしない、そう言ってるよ。ヒロ、さすがだよ。皆さん、ヒロはあのマスクの男に仕返しはしないと言っていますけども、私はどうしても仕返しがしたいんですよ。だって大切な大切なスーパーベビーをさらわれたわけですからね。どうにかして、どうにかして仕返しをしてやりたい。メガボットが入ってきました。しかも何か手に持ってますよ。ちょっとメガボットが突然入ってきましたけども、一体これは何なんですか。何かを持って入ってきましたけども、ちょっとポルカドット、一体これ何を持ってきたの。あのマスクの男の娘さんからの手紙だよ。手紙？わざわざ自分のお父さんに向けた手紙を書いてくれたんだよ。そうなんだ。じゃあこれはあのマスクの男の娘さんが書いた手紙ってことは、あのマスクの男に読み聞かせないとですね。まさかの手紙ですよ。なんかいっぱいいろんなこと書いてあるんですけども、とりあえずジェニーちゃんのスクリーンロケーションでこれを届けたいと思います。ジェニーちゃんお願いします。ぜひあのマスクの男の娘さんからの手紙を届けてあげてください。お願いします。聞いてください、あなたの娘さんから手紙を預かってます。パパへ。先日私の元に一本の電話が来ました。私はロボットをとても愛している。ああそうそう、お前と一緒だ。そんな中で私はロボットをマンホールの中に落としてしまった。私は年寄りなどで取ることができない。頼む、代わりに取りに行ってくれ。私は誰かに狙われてる気がして怖くなり、友達の家に逃げました。パパに相談しなかったのは、ロボット工学の力を使ってその男に復讐しそうで怖かったからです。小さい頃ロボットファイトに夢中だった私に、パパは、お前のその賢い頭をもっと意味のあることに使いなさい。人の役に立つんだ、アビゲイル。そう怒ってくれましたね。私の夢はパパの作るロボットで多くの人が幸せになることです。ロボットを作る夢中なパパの姿は世界一かっこいいです。パパの帰りを待っています。アビゲイルより。シュンズ TV とヒロ、許してくれ。私が全て間違っていた。すぐにスーパーベビーとベイマックスは返そう。そして私は、その男の正体はわからないが、決して仕返しはしない。世の中のためになるように、ロボット工学を進めていこう。私も仕返しをしようとしていました。でも憎しみからは憎しみしか生まれない。なので私は絶対に仕返しとかそういうことをしたりしま…怖かったよ。でも助かってよかったじゃん。信じてましたよ。ベイマックスとスーパーベビーが突然現れましたよ。そうか、あのマスクの男が自分が開発した電気を通して送り込む装置でスーパーベビーとベイマックスを戻してくれたんですね。ちょっとスーパーベビー大丈夫だった？いやそりゃさ、怖かったよ。だって急にさらわれたんだよ。でも僕勇敢に最後までとどまったんだ。そうなんだスーパーベビー、よかったよよかったよ、本当に嬉しいよ。そしてベイマックス、よかった、無事で本当によかったですよ。ヒロもシュンさんもあのマスクの男もみんな健康です。すごいね、ベイマックスはみんなの健康を守って、そしてヒロが泣きながら抱きついていますよ。ベイマックスに会いたかったもんね。ヒロ、辛い時は泣いてもいいんですよ。よく頑張りましたねヒロ。ヒロ、もしよかったら私と一緒に人を最高に幸せにするロボットを作らないか。それはとても素晴らしいことだね。ヒロ、よかったらあのマスクの男の人と一緒に人を幸せにするロボットを作ったら。人は乗り物に乗ると幸せな気持ちになれます。ラッキーとバニーが教えてくれました。ああそうだ、最高にハッピーなライド。ヒロとベイマックス、そしてあのマスクの男で作ったらどうだ。やっぱりかっこいいジェットが必要だな。ああそうだ、遠心力をうまく使おうぜ。私がこんなにいっぱい必要でしょうか。たくさんいた方がいっぱい幸せになれるじゃん。そうだよ、人の幸せのためにいっぱい必要だよ。ヒロ、最高にハッピーなライドを作ってくれて本当にありがとう。
こうしてヒロとベイマックス、そしてマスクの男の最高のロボット工学の力でハッピーライドが完成しました。最高に幸せになれるアトラクションですので、ぜひ乗ってみてください。ディズニーランドでぜひ皆さんも乗ってみてください。そしてヒロとベイマックスはどこかに旅立つと言っていました。またいつかどこかで会えたら嬉しいんですけどね。そしてこれからもロボット工学の力は人を幸せにするために進化していってほしいですね。それでは皆さん、またお会いしましょう。さようなら。そしてなんと今回ヒロが作ったこのメガボットというロボットを抽選で1名様にプレゼントです。神経トランスミッターはポルカボットが持っているので、もうこの人形は動かないですけども、でも大切にしてくれる方に譲りたいとヒロが言っていました。ぜひご応募ください。応募方法はツイッターのフォロー、そしてリツイートでございます。どしどしご応募お待ちしております。会えて嬉しいぜベイマックス。今度ディズニーランドでお前のアトラクション乗りに行くからな。いつでも会いに来てくださいね。最後はグータッチ。グータッチ。グータッチ。